第95回全国高校サッカー選手権大会千葉会場第1試合2回戦です。市立船橋高校対前橋育英高校のゲーム、前半終わって0対0です。解説は元日本代表ディフェンダー津波聡さんです。この後どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは両チームの応援席の様子聞いてみましょう。札幌テレビの神谷誠アナウンサーです。市立船橋応援席です。お願いします。はい、大応援団を引っ張る田口選手です。3年生です。前半振り返ってどうですか？すごい相手に押し込まれる時間が長くて、セカンドボールもちょっとあんま拾えてなくて、すごい苦しい展開だったんですけど、後半は切り替えて頑張ってほしいなと思います。ただ今朝仲間と一緒に初詣に行かれてどんな思い託したんですか？やっぱまだ一塁側は夏冬連覇っていうのはしたことなかったんで、自分たちの代でこう達成するためにもまずこの試合しっかり勝ってその夢につなげたいと思います。ではその勝利に向けて勢いづけてください。お願いします。 V1 行くぞ V1。連覇に勝利に近づきたい市立船橋応援席でした。夢という言葉もありました。夢の夏冬連覇へ、3年前は残念ながら届きませんでした。今大会は確実に、そして思いを強く夏冬連覇を狙います。青の市立船橋、2年連続21回目のこの全国大会選手権です。92人の選手を代表する11が前半戦いました。一方、黄色と黒で染まっているバックスタンド、3年連続20回目の出場、152人の部員がいる前橋育英高校サイド。前橋育英高校の応援席リポートは岐阜放送の安井亮介アナウンサーです。お願いします。はい、こちらには全国アベック出場の女子サッカー部の皆さんに来ていただいています。そして私のお隣にはですね、アイナック神戸の入団が決まっています島袋南美選手にお越しいただいています。前半の試合を振り返っていかがですか？チーム全員が体を張ってしっかり頑張ってたと思います。後半に向けて何が必要になってきますかね？みんなもう前半でもうチャンスたくさん作れていて、育英プレスだったのでもう決めきってみんなならやってくれると思うので頑張ってほしいです。どんな選手に期待したいですか？もう全員です。全員で。わかりました。それでは最後にエールをお願いします。せーの、頑張れ前橋育英高校の応援席でした。女子サッカー部は1回戦突破、そして2回戦で敗れましたが、その悔しさも男子サッカー部にエールを送ります。この放送は民間放送43社の共同制作で千葉会場からお送りしています。の群馬県予選1回戦敗退、頂点とどん底の2回戦の戦い、今後半が始まりました。後半40分です。まずは長いボールを入れてきました。さあ18番の馬場と24番の瞳のツートップに変わった前橋育英です。右サイドから上がっていく。12番の福本、クロスを上げる。福本が外に流れて上げていきました。っていきます。こういう展開が長澤の予想ですね。19番の後藤だ、クロスを上げる。中には馬場です。7番の大塚、チャンスになる。瞳、馬場、馬場生きた。左サイド9番の高澤、切り返してペナルティエリアの中。ここはクロス上げることできませんでした。まだ前橋育英のチャンスです。6番長澤、ここは奪われた。福本、足元ちょっとバランスを崩した。後ろから3番のマセが上がっていく。マセ、クロス上げる。チャンスになる。シュートいってない。クリアしていった。12番の福本、シュート打てませんでした。よく前橋育英体いけました。センターバック役をできますから、臨機応変のね、このポジションチェンジが市船の魅力ですよね。はい、ただ前橋も今いい狙いを今出してきますよ。おっと、ここは奪った。杉山上がっていく。自分でいった。ドリブル上がる。チャンスだ。ペナルティーやれないがシュート。後半最初のシュートは市立船橋。これはいい判断でしたね今ね。2番の杉山、ドリブルでもう60メートルぐらい。そうですね、これだけドリブルすると最後はね、やっぱパスで逃げるっていう形が普通はイメージされますから、
前橋ディフェンスもそういうイメージで対応したと思うんですけど、その間割ってきましたよね。非常にいい判断です。後半先に市立船橋がシュートを打っていきました。崩すことできるか。梶原さん、その市立船橋の堅守を支える一人、7番原のご両親もスタンドに来ていまして、そうですか。お父さん徹さんは息子のことを少し疲労もあるのかなと心配そうでした、ただお母さんの時子さんは実業団でかつてマラソンの選手でした。さあチャンスになる、パスを出す、このシュート、ここはキーパーの月田が止めました。いや、こうも上がってきましたね。素晴らしいですね。この今ドリブルの突破、お互いも守備のその城壁は前橋育英の方にもあるんですけど、このドリブルという武器っていうのはやっぱりこのディフェンスのブロックを崩すには一番効果的なんですよ。なるほど。いいスタート、基本を見直して話し合ってコンビネーション練習の徹底をしてきました。浮上のきっかけは8月でした。石川県の七尾市を中心に行われた和倉ユース大会。津波さん、これは J のユース、さあここは一律船橋チャンス、3番のマセトラップしてクロス上げる、ここはわずかに合いませんでした。そして前の馬場へ預けますが、ここは杉岡がボールを奪っていきます。しかしもう一度前橋育英のチャンス、7番の大塚、これは大きいよ。左サイドへ高澤、中には1人がいる。高澤中を見る、自分で入っていくか、だから大塚へ、大塚、お客様がね、見に来てくださるっていうのはもう本当素晴らしいことですよね。さあ瞳がボールを持つ、中に入れる、飯島、シュートまではいきませんでした。4番の金子がサポートする、チームできています。クロス上げる、瞳が落として馬場だ、こぼれたところシュートにはいけません。甲がつなぐ、自分とはこれがしっかりできるわけですよね。10番の甲、そして4番の金子がセンターバックの間に入っています。でもうまくいかないとだんだんじりじりしてきて、さあ抜ける、8番の西葉、中に福本入っている、クロスある、クロスある、市船にとってはチャンス、前行くにとってはピンチでした。素晴らしい攻防、速いクロス入りましたね。キーパーとの間にね、福本が入ってきたのかな、そこを狙ったと思うんですけれども、やっぱりその前でディフェンスがねしっかりと足出して、何を狙ってるんでしょうね。コーナーキック後半だけで3本目、中央ヘディング、原、クロスバーの上、7番原の今日初めてのヘディングシュート、ドンピシャでしたが、そうですね、前が入ってそれにつられた時に原がちょっと後ろから飛ぶような、そういうイメージのところに合わせる感じなんでしょうね。狙い通りだったんですけど、ちょっとだけ浮いてしまいましたね。勝てる力ありますからね。杉山、チャンスだ原、キーパー土田、素晴らしい、出ました。今は低いボールを狙っていきましたね。低いボールでね、こぼれ球原が出てきて完璧な入り込みでしたけど、キーパーは手足お腹どこでも当てるぞっていうね、すごい勇気のあるプレーでしたよね。体開くっていうのはね、至近距離では怖いですからね。今日は1万人以上のお客様が見つめる千葉会場の第一試合です。押し込む、チャンス、前向いた飯島、オフサイド、10番の飯島が前を向きましたがオフサイド。お互い両チームともレベル高いですね。隙がないし穴がない、後半も39分が経過、だからこそ引き分けのこのゲームになるでしょうね。ここはすごいね。終盤の攻防、後半から入っている馬場、強い、そして速い、パスを出した、前向けるか、いや25番の田部井優。梶原さん、ここで、市立船橋15番の郡司選手が準備を始めました。ペナルティーエリアでね、ボールをこう弾ませると危険になりますけど、今日の試合珍しいですよ。だから、今初めてぐらいだと思うんですよね。お互いのセンターバックすごいしっかりしてるんで、両チームともにシュート6本、しかし無得点。素晴らしい統率された守備、仲間の思いが相手のシュートを許していません。ここで前後半80分戦って両チーム0対0、試合は PK 戦に入ります。
この放送は民間放送43社の共同制作で千葉会場からお送りしています。第95回全国高校サッカー選手権大会千葉会場第1試合2回戦です。市立船橋高校対前橋育英高校のゲーム、前半終わって0対0です。解説は元日本代表ディフェンダー津波聡さんです。この後どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。それでは両チームの応援席の様子聞いてみましょう。札幌テレビの神谷誠アナウンサーです。一律船橋応援席です。お願いします。はい、大応援団を引っ張る田口選手です。3年生です。前半振り返ってどうですか？すごい相手に押し込まれる時間が長くて、セカンドボールもちょっとあんま拾えてなくて、すごい苦しい展開だったんですけど、後半は切り替えて頑張ってほしいなと思います。ただ今朝仲間と一緒に初詣に行かれてどんな思い託したんですか？やっぱまだ一塁側は夏冬連覇っていうのはしたことなかったんで、自分たちの代でこの達成するためにもまずこの試合しっかり勝ってその夢につなげたいと思います。ではその勝利に瞳馬場行きた左サイド9番の高澤切り返してペナルティーエリアの中、ここはクロス上げることできませんでした。まだ前橋育英のチャンスです。6番長澤、ここは奪われた福本、足元ちょっとバランスを崩した。後ろから3番のマセが上がっていく。マセクロス上げる、チャンスになる、シュートいってない、クリアしていった。12番の福本シュート打てませんでした。よく前橋育英体いけました。センターバック役をできますから臨機応変のねこのポジションチェンジが自分の魅力ですよね。ただ前橋も今いい狙いを今出してきてますよ。おっとここは奪った。杉山上がっていく。自分でいった。ドリブル上がる。いい半分だ。チャンスだ。ペナルティーやれない。シュートと黒で染まっているバックスタンド、3年連続20回目の出場、152人の部員がいる前橋育英高校サイド。前橋育英高校の応援席リポートは岐阜放送の安井亮介アナウンサーです。お願いします。はい、こちらには全国アベック出場の女子サッカー部の皆さんに来ていただいています。そして私のお隣にはですね、アイナック神戸の入団が決まっています島袋南美選手にお越しいただいています。前半の試合を振り返っていかがですか？チーム全員が体を張ってしっかり頑張ってたと思います。後半に向けて何が必要になってきますかね？みんなもう前半でもうチャンスたくさん作れていて育英プレスだったので、もう決めきってみんなならやってくれると思うので頑張ってほしいです。どんな選手に期待したいですか？もう全員です。全員で。わかりました。それでは最後にエールをお願いします。せーの、頑張れー。前に向けて勢いづけてください。お願いします。 V1 行くぞ V1。連覇に勝利に近づきたい一律船橋応援席でした。夢という言葉もありました。夢の夏冬連覇へ、3年前は残念ながら届きませんでした。今大会は確実に、そして思いを強く夏冬連覇を狙います。青の一律船橋、2年連続21回目の全国大会選手権です。90人の選手を代表する11が前半戦いました。一方黄色育英高校の応援席でした。女子サッカー部は1回戦突破、そして2回戦で敗れましたが、その悔しさも男子サッカー部にエールを送ります。この放送は民間放送43社の共同制作で千葉会場からお送りしています。の群馬県予選1回戦敗退、頂点とどん底の2回戦の戦い、今後半が始まりました。後半40分です。まずは長いボールを入れてきました。さあ18番の馬場と24番の瞳のツートップに変わった前橋育英です。右サイドから上がっていく。12番の福本、クロスを上げる。福本が外に流れて上げていきました。っていきます。こういう展開が長澤の良さですよね。19番の後藤田、クロスを上げる。中には馬場です。7番の大塚、チャンス。